いやー、寒かったですね、今日もね。私は暖かいですけどね。まもなく始まりますけども、本日は2月7日でございます。どうも、いつもお世話になっております。速稼塾の久保でございます。今日はですね、物価の高騰対策、特にエネルギーですね。電気やガスの値段が上がっております。これから数ヶ月後、3ヶ月後ですか、さらに3割から4割、全国で上がります。恐ろしいですね。先月今月の電気代でびっくりされた方もいて、本当かいなと思ってね、口々にお宅の電気代どうだったですかみたいなことがあったりとかね、YouTube にも、いや、うちの電気代5万超えたよとかね、ワンルーム一人暮らしなのに2万超えたよみたいなのがね、散見されるわけですよ。やっぱこれはね、新しい時代のリアルじゃないですか。多くの方が電気を使う。これからも電気を使う。そういうね、IT 系のガジェットとかでも電気を使います。とにかくコンセントがこう、ブワッと広がってね、あっちこっちでプラグが刺さってるわけですけども、そんな現代に、どうやってこの電気代を抑えていこうかって頭を悩ましてるところにね、今日は、ストーンさんが一つの光明を差してくれるかもしれません。そして、今トレンドといえば、バカッターというやつですか。随分聞き慣れました、このバカッターっていう言葉も。なんでこういうことが起きたのかわかりませんけども、もう片っぽではね、誰か株のなんかこうし手がいてですね、まず空売りを仕込んで、それからその企業を評判を落とすようなことをやったんだみたいなこともありますね。昔あったグリコ森永事件みたいなんですけども。私思うのね、こういうふうな、いわゆる炎上騒動、飲食店でこんな不衛生なことやってますよっていう報道ですね。報道すればするほど、どちらかというと企業にダメージを与えると思うんですよ。ですんで、全く知らせないってことだったら、株価も下落をしてなかったってことを考えると、もしかしたら報道に関わる人も、これ仕込んでいたのかなと思っちゃうんですけどね。こうやって相互不信と言いますか、誰かが怪しいってことになると、どこまでも人を疑ってね、あいつが利益を得たから悪いことしてるに違いないみたいな発想になってしまうんですよ。今日はどうしてそういう発想になるのかってことも込みで対談をしていこうかと思います。本日は、株のトレーダーとしてですね、サラリーマンをしながら、もう6年ですか、7年になるのかな。株トレーダーで副収入を上げながら、こっちでは、善良な会社員をやってるというね、ストーンさんをお招きしております。そして、他の事件といえばそうですね、情報のリスクってものがあります。儲かるよ。いいことになるよ。どうですかって紹介されて、その言う人がいい人だったんで、長い付き合いだから、こいつは俺を騙してはいないだろう。という気持ちで、その人に乗っかってしまうと、実はね、どっかのお笑い芸人じゃないですけども、詐欺られて7億いかれたみたいなのがありましたよね。どこのお笑い芸人か忘れましたけども、あの人自身がそんなに悪い人と思えないんですよ。そしてあの人がポカンと騙されたというよりも、あの人に話を持ちかけた人が騙されたってことなのかなと思います。これはですね、人の言うことを信じてしまうって心理、それから疑っちゃ、前の人に目の前の人に失礼なんじゃないかっていうふうな心理に、うまいこと、儲け話が入ってくるってことになります。そして何よりもね、自分で判断できることとできないことがある。情報には必ずリスクがつきものだってことを忘れちゃいけないってことなんですよ。一方的に儲かるものっていうのは、やっぱり一方的なリスクをはらんでいますし、じゃあ逆に、リスクにしか見えないものっていうのを、なんで存在するかっていうと、きちんとその中にリターンが潜んでるからなんですよね。で、儲ける人っていうのは、リスクばかりに見えても、きちんとその中から利益を得ていくんですよね。そしてリスクっていうのは何かっていうと、何が起こってるかわからない状態のことを、私はリスクって呼ぶんじゃないかなと思うんですよ。ですんで、分かろうとすることって非常に大事です。例えばね、数年前にものすごく流行った700億円ぐらいを集めたね、エクシアっていう、そういうふうな、なんか投資というのか、詐欺というのか、おかしな、なんかグループがありました。エクシアっていうところがね。で、エクシアの情報を探るに、エクシアのホームページとそこに出ている弁護士事務所を一覧で出してきたものをね、私の前に突きつけて、ここまで多くの弁護士事務所が協力してるんだから、絶対大丈夫でしょみたいに勧めてくださった方がいます。私はね、いや、弁護士なんて名前を貸すのに月5万円とか払われたら出すでしょみたいに思っていたんですよ。で、今なんでこのね、書類を出したかっていうと、リサーチをちゃんと専門家としている会社に頼むことぐらいはすぐにできると思うんで、
それこそ何かことを起こしている会社が、自称なんとかかんとかですってものを取るのか、それともちゃんと裏取りをしてくれる更新所みたいなところを使って、その団体の情報を得るのかっていうことだけでも、情報のリスクってだいぶ減らせると思うんですよね。さあ、そういうことも込みで今日はお話していくわけですけども、ライブ放送なんでね、この時間にお越しくださる方と、それからちょっと都合が悪くて YouTube でご覧になる方、同時にいると思います。YouTube をご覧の皆様どうも、こんにちは。ライブ放送の方はね、ちょっと難しい時間ですけども、ポツポツと参加していただければなと思います。そして、もうちょっとでそのストーンさんをお呼びするんですけども、その前にね、前提として私がね、お話したいのは、稼ぎのセンスっていうのは、まさに今、自分がどこに立っているかっていうふうな、立ち位置にも決まってくる、大きく影響を受けるんですよ。じゃあ、7つの特徴を申し上げます。例えばね、パートとかアルバイトの人の考え方や、お金の扱い方のセンスとですね、資本家とか富裕層のそれっていうのは全く違いますよね。パートとかアルバイトの方っていうのは、例えば、1週間とか1ヶ月に得るお金っていうのは大体決まってくるんですよ。でも資本家や富裕層っていうのは基本的にお金のリミットはありません。となると、何かに挑戦するときにお金がかかりそうだから、何かを買うときに値段表を見るっていう発想なのか、それともね、自分の好奇心とか思い出作りにとか、もう値段関係なく欲しいか欲しくないかだけで判断するのは誰なんでしょうか。それは資本家であり富裕層なんですよ。こういうふうな人っていうのは私たちは全く考え方が違いますし、そういう人たちがまず一番最初に飛び込んでくれるおかげで、やっぱり中古品っていうのが出てきたりとかするわけだと思うんですよね。さあ、7つの立場ってことを申し上げました。パート、アルバイトの方と資本家、富裕層っていうのは全く違うってことはすぐわかると思いますけども、その間に5つのポジションがあります。例えば、非正規フリーターって方がいらっしゃる。会社員っていう方がいらっしゃる。サラリーマンとかね。それから、サラリーマン、会社員の中でも、出世をしている方と、出世が止まっちゃった方っているんです。同じサラリーマンという括りの中でも、全く見えてる景色が変わります。また、出世している人の中にも、幹部社員だったりとかね、経営者っていうものもいます。ね、それから5番目のポジションとしては、投資家っていうのもありますね。投資っていうのはビジネスによって利益を得るよりも、ビジネスをしている人にお金を出すことによって、リスクを先出しすることによって、リターンを得るっていう形ですよね。まあ、ソーシャルレンディングっていうのも最近出てきたみたいですけども。まあ、こういったそれぞれの形は、多くの方は、サラリーマンとして、もしくは、非正規フリーターとしてこの番組を見てくださってると思います。なかなか投資家の方とかね、資本家の方いらっしゃらないと思うんですけども、今日は投資家、サラリーマンをしながらのストーンさんをお招きして、3つの今日はね、ことについてお話を進めていこうかと思います。よろしくお願いします。それではストーンさん、いらっしゃいますか？いらっしゃらないですかね。ストーンさんまだ来てないような感じです。あ、こんにちは。いらっしゃいました。はい、すいません。今日もよろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。お願いします。ちょっとカメラの位置が。カメラは下についてるんですよ。なんか下からすいません、撮ってますけど。はい。おかわりありませんか？おかげさまで元気にやっております。懐かしい丸いストーブの動画を拝見しましたけど。ありがとうございます。結局そのストーブも灯油代がかかる、灯油を買いに行く手間がかかる。そしてストーブそのものを買ったり、灯油缶を買ったりということを考えると、これはどっちが得なのかってことはなかなか見えてこないところがありますけども、どういうふうになんか今実感されてます？そうですね。最初はですね、ちょっとスケベ根性があって、うちはガスで暖房取ってるんですけど、めちゃめちゃ高いんですよね、今。なので、ちょっと恐ろしくなってきてですね、ちょっとこれは嫌だなってことで、灯油に切り替えたら、ちょっと安くなるかななんて思ったんですけど、灯油の価格を見たらなるほどねって感じで、これは無理だなってなったんですが、ストーブって火が直接つくんで、それでちょっと温まって、そこで夜間も乗せられるし、焼き芋も焼けるし、ちょっと家族も喜んでいただけますかってことで、ちょっと買ってみたんですけど、やっぱ経済的に考えると、お金の面はやっぱり、それでなんか儲かったとか、得したとかっていうことはなかったんですね。逆にやっぱりおっしゃるように、こう買うものが増えて、なんか灯油缶買ったり、ポンプ買ったりとかいろいろあってですね、手出しが増えたんですが、結果的には良かったかなっていう、そういうやってみて分かったことがあったんで、それはそれで良かったかなっていう感じではあるんですけども、経済的にはやっぱりね、安くはならなかったっていう、結果です。はい。ありがとうございます。よくわかります、はい。ストーブっていうのは、こういう燃料代が高くなったときに、やっぱりね、選択肢として、
考えちゃうんですけども、投資家目線で考えたときに、新規でストーブを買って、灯油を買ってきてっていうふうに、事前に計算できる部分もあるんですけども、でも私はこう思うんですよ。エアコンの空気って上から来るんで、ちょっと風に乗ってくるんでね。で、つけた直後って結構寒かったりするんですよね。で、やっぱりね、私の感覚だと、エアコンの温まった空気よりも、灯油で火で温まった、その部屋の方がね、あったかさが持続するんじゃないかな。要するに対象物まで温まってるんですよ。そこに置きっぱなしのソファーとか、なんか火がついちゃいけないですけどね。なんかバッグとかね、床とかっていうのが二次的に温まっていて、そこで跳ね返った熱が、このまさに部屋全体を温めてるのかなと。エアコンっていうのはどっちかっていうと空気が温まってるだけで、うん、ちょっとしたことで抜けてしまうんじゃないかなって思うんですよ。ですので持続性としては、灯油の方があるんじゃないかなって私は思ってね、灯油をつけて消して、つけて消してみたいなことしてるんですけども、そしたら多分漏電リスクもないんですよ。エアコンってつけたり消したりとかしてたら、ちょっとロスが発生するんで、こまめにつけたり切ったりした方がいいのかなと思うんですけども。あ、なるほど。そうですね。細かい数字では測れないんですけども、今のところなんかね、それでなんか自分を正当化してるところありますよね。まあ結論、どっちも結局はエネルギーを使ってるんで、原油をね、圧倒的に安いってものは、ちょっと、どっちもどっちかなってとこですかね。そうですね。ですんで、夜間を置いたりとか、上でパン焼きたい方はストーブでいいんじゃないかなってことですね。快適ですよね、やっぱりね、ストーブって。本当になんか温まるし、音も静かですし、とってもいいなっていう感じですね。それはあります。なんかね、ストーブの方が、その、部屋にいる、その家族には、なんか合ってるんじゃないかなと思いますね。エアコンはエアコンで、やっぱり便利だったり、下に物が置かなくて空中にありますから、スペース的にはいいなとも思うところがありますけども、なんか案外、まあ、好みになるかもしれませんけど、ちょっと6対4ぐらいでストーブに分があるかなって気がしますね。そうですね。ただ、灯油がちょっとややこしいですね。結局、お父さんがやることになるんですよ、あれは。そうなんですよ。思いの。もう全部ですね。そうですね。はい。ですね。お父さん頑張れる人は灯油で。そうですね。あとなんかあれじゃないですか、小学校の時の懐かしいストーブだった、だるまストーブってやつ。はいはいはい。そうですね。なんかね、レトロでいいなと思いましたけど、ね。レトロな感じでしたね。はい、そうです。僕らが見るレトロと、やっぱり、奥さんなんか見るとね、なんか可愛いって言うんですね。これ可愛いって言うのって、あ、そういう風に見てるんだっていうのも、ちょっとね、新鮮な感じでしたね。うん、感覚的に。冬だけ出てくるインテリアっていう捉え方でいくと、ちょっと心は、ポッポと暖かくなるかなっていうところでオチがつくんじゃないかなっていう。なるほど。なるほどですね。ありがとうございます。はい。じゃあ、そろそろ本題の方に入っていきたいんですけども、はい。今日はですね、まあ、抜け出せ大衆思考みたいなね、別に大衆をバカにするわけではないんですけども、うん、やっぱり投資の世界って、そんなみんながみんな入っていけてるところではないんですけども、でも、少しずつ入れる方から順番に入ってきてるなっていうのは、この数年間でも私自身も感じますし、ニーサっていう言葉もね、もう珍しくなくなってくるように、実際ニーサをやってるやってないかかわらず、その言葉は知ってるよねみたいになったことも、一人一人が投資にちょっと意識が向いてきてることかなと思うんですよ。まあ、片っぽではそういうふうになんかね、戦略をこう練られてるのかなと、国際金融資本が投資をしろ、投資をしろって仕込んでるのかなって悪い考え方もできますけども、まあ、それは今日はね、別のところでお話しすることにして抜けてですね、トレーダー思考ですね。投資家思考で今みたいな時期を乗り越えていかなくちゃいけない。例えばさっきのストーブの例っていうのも、投資家として考えたら、体力とか労力とか燃料代とか、それからインテリアとしてのかっこよさとか可愛さとかっていうのを差し引きすると、うちは灯油だよなって選択肢は大きくプラスになる。金銭的には変わらないんだけども、大きくプラスになる例もあるし、いやいや、なんか家族、なんかストーブの受けが悪いし、ちっちゃい子がいるからなんか火傷したらやばいじゃんみたいになってくるとエアコンに部が上がるかなっていうふうに、お金だけでは測れないところっていうのを投資家っていうのは見て判断すると思うんですよね。だから今はね、主には燃料代っていうところにフォーカスして最初お話したんですけども、全体的に見たらやっぱり得だったよねっていうのは感情の面がプラスだったかなと思うんですよ。で、実際にトレードをするときって感情が良くてもお金が減ったらダメなんで、今日は儲かる投資のお話をね、やっぱり皆さんと一緒にしていこうかなと思います。というところでね、早速3つの壁が私たちの前に立ちはだかるわけなんですよね。直近の3大リスクって言われますけども、あ、ちなみにですね、今日はストーンさんに来ていただいたんですけども、もしかしたら初めてストーンさんのことをご覧になる方もいるかもしれませんので、最初に簡単に自己紹介していただきたいんですけども、いかがでしょうか。あ、わかりました。よろしくお願いします。
私はですね、先ほどご案内があったようにですね、サラリーマンをやりながら、日本株のトレードを主にやってるんですね。で、始めたのがですね、2016年とか、まあ、15年の半ばぐらいからちょこちょこやってたんですけど、だから何年目ですかね、6、7年目、7年目ぐらいですかね。はい。まあ、最初のうちはですね、本当に全然勝てないっていう日々というか年単位で続いてですね、まあ、3年目終わる頃ぐらいからですね、はっとこのね、やり方っていうのがやっぱりこう自分でやってみて、あ、こういうことなんだなっていうのがなんとなく分かってきてですね、そこからやっぱりその練習方法とか、まあ、いろいろ考えてですね、やったところを、まあ、徐々にこう勝てるようになったっていう、まあ、そういう経験があるんで、いろいろこれから始めようって思ってる方なんかの気持ちはよく分かるっていうところなんですね。いきなりこうなんか資金を倍にしましたとかそういうことではないんで、かなりじっくりすぎたんですけど、時間をかけてやってきたんでね、その辺はよくわかるかなというところですね。で、僕は神奈川県の相模原に住んでるんで、まあ結構田舎の方なんですけれども、環境のいいところではありますね。で、まあここで今月、来週かな、再来週か、50歳になっちゃうんですね。なので、まあいろいろちょっと人生のことも少しね考えていかないといけないかなということで、まあ今日そんなお話もできたらなと思っております。はい、今日もよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ということでね、ストーンさん、もうご家族をお持ちでございます。そして、一軒家一戸建てを、ほら、もう背景見たらお分かりのようにお住まいでございます。で、やっぱりね、サラリーマンの収入だけだとダメではないんだけども、先を考えるとちょっと負担だな、不安だなというところで、なんとか収入を上げていかないといけないんだけども、時間も体力も限られてるわけですよ。特に50になってくると、じゃあアルバイトで牛丼屋でねってわけにいかないんですよね。そうなると、基本的にはどこにも出かけずに、で、体力も消耗せずに、で、なるべく短い時間で稼ぐ道を選んでいくことになるんで、自然とこれは投資に考えが向くのは、これね、40代半ばから後半の方とか50代入ってる方は、これ当たり前ですから。ですんで、投資っていうのは確かに今日始めて今日勝つわけにはいきませんけども、でもね、投資家のウォーレン・バフェットさんだったかな、言ってるんですけども、ゆっくり金持ちになることを選びなさいって言うわけなんです。みんな早く金持ちになろうとするから金持ちがいないんだって言うわけなんですね。本当にゆっくりって言ってもね、人生が80年あるとしたら、そのうちの3年ぐらいをかければ、もう残りの人生で投資で悩むことはないわけなんです。これ私も今 FX7 年やってると思うんですけども、3年ぐらいで結果が出ればいいかなと思って、ゆっくりじっくりやると、2年目で、なんとかね、私の場合運が良かったんですけども、プラスになり始めて、あ、もうこれで一生 FX はマイナスにならないなっていう安心感はあったんです。ただ油断しないように今でもね、現役のトレードをやってますけども、今日もね、ちなみにね、4万円ぐらい買ってるんですよ。おかげさまで。もうね、レンジオプションっていうのがね、私も得意技なんですけども、月曜検討して火曜日にエントリーして、今日も決まったなと思ってね、かっこ悪いところをやっぱりね、私もトレードを見てくださる方がいるんで見せられないんで、もう尻に火がついた思いでやるんですけども、結局は、ああ、今日もいいとこ見せられたっていう日々ではあるんですよ。で、ちょっと余談になりましたけども、私たちがね、やっぱ、副収入を考えていくときに、株っていうのをね、なんで進めるかっていうと、これ、ストーンさんも実感されてるところだと思いますけども、まあ、まさに私たちは株式会社の恩恵を受けて働いてるし、そういったところで商品も買うし、株式会社だらけ、つまりは、自然と間接的に株価に貢献してるんですよ。じゃあ、その先にある株式そのものを持っていないのは、ちょっとこれもったいないんじゃないかな。だって自分が好きな商品やサービスを買えば買うほど、基本的にはその株価ってのは上がるわけなんです。もちろん、一人の購買で変わるもんではありませんけどね。でも、人気の商品がさらに売れていくときに株価って上がるもんですから、こう、基本的にはね。だから、ちょっと興味を持っていただくと、株の価格の変化の仕組みっていうのが大体分かってくるんじゃないかなと思うんですよ。で、そこを今日ね、掴んでいただければいいかなっていうのと、できればね、ストーンさんの株で副収入を上げていく、まあ、方法ね、これ、ポイントがいくつかに絞られてますんで、非常に身につきやすいと思うんですよ。私もちょっと話聞いたんですけどね。で、今日はそこまで十分お話できないかもしれませんけども、でも、あ、なるほど、そういうことなんだねっていうことは、これからお話しする3つのポイントに絞ってね、お伝えできれば、きっとなんかね、ストーンさんのお話も、噛み砕いて理解できるんじゃないかなと思います。というところでね、その三大リスクっていうのが最近ね、投資家の間で私たちよく聞くじゃないですか。
で、この三大リスクっていうのは時に応じて変わるんですけども、その2022年から2023年あたりに、よくよくね、まあ、耳に入るのが、まあ、耳っていうか実際はね、ブログとかツイッターなんですけども、文字なんですけどもね。まあ、三つ。まあ、こういうのがあるんですよね、ストーンさんね。はい。うん。で、今日私もこれ三つをまとめてきたんで、ストーンさんと一緒にお話したいなと思ったんですけど、まず一つ目。物価高ですよね。物価高なのに、この日本では、増税プラス給料が上がらないっていうね、この金銭的なすごい左右非対称のバランスの悪いリスクっていうのがあるわけですよ。これは全ての人が感じると思いますよ。いきなり電気代が上がった、給料はいきなり上がってない、どうするんやって話じゃないですか。しかも電気代の上がりペースも1万とか2万が急に来るんで、ちょっとこれ急には困るよみたいなところですよね。何を節約しても追いつかないわけですよ。っていうかもう節約すでにしてるんで、今こまめに電気を消してもね、数十円ですからね。これに対してどう考えていくかってことが多分今日の大きなテーマです。これを投資家目線でストーンさんからもお話を聞きたいなっていうこと。二つ目は先ほどもちょっとお話した情報のリスクですよね。良かれと思ってやったんだけども、でも結果はそぐわなかった。まさに投資家っていうのは情報を受け取った時に、それを実際やったらどうなるだろうかってことを頭の中でシミュレーションする。時にはテクニカルっていうね、公式を用いながらそれを導き出していって、手を出したらダメなものは手を出さない、でも手を出したら多少のリスクはあるんだけども大きくリターンが見込めるなっていうふうなバランスを認識したときにね、やっぱ手を出す、エントリーするってことになると思います。それがまあ株を買う行動にもすごくね、通じてるんで、やっぱりこう株っていうのは情報の勝負になってきますんで、もう読んで読んで読んで読み込むみたいな、もうそれでほとんど決まっていくわけなんですよ。でも読まない方がいい情報もあるんで、まず目利きをしていって、この情報は必要だよね、この情報はいらないよねっていうような、この寄り分け方ね、これによってリスクを軽減することができます。で、3つ目っていうのが、これはね、ストーンさんね、50を過ぎたからよくわかるんですけども、長生きリスクって結構怖いんですよね。だいたい資産を80ぐらいまでしか私も用意してないんですよ。じゃあ健康で長生きして90とかね、100になったらどうするんやって。これは今のところ私は家族に養ってもらうという方法しかないんですけども、じゃあその時にね、家族は若いんですかって言ったら、家族は年取ってますからね。私はもう子供がいて、これから30年、40年経ったら、油の乗り切った年齢で我が子はね、やってくれてると思いますけども、でも、もしかしたらね、食にあぶれて、うちにね、引きこもってるかもしれないっていうことを考えると、やっぱどこまで行っても、十分な資産を持っとかないと長生きに対抗できないな。もちろん長生きすれば健康のリスクとか、もう孤独になる、友達もいない、知り合いもいない、もしかしたら伴侶もいないっていうことがあるかもしれません。当然両親はとっくにいなくなってるんで、もうなんかその寂しさのリスクってもついてもあるのかなと思うんですよ。で、この3つについて今日はね、しっかりと皆さんと考えていきたいと思いますけども、まず1個目なんですが、現代の物価高とね、給料が上がらない問題、これ同時に来てるんですけども、これをどういうふうに乗り換えていくかっていうことを、やっぱりこう、毎日考えてらっしゃると思います。で、そこで一つ目のストーンさんとのこの対話になってくるんですけども、電気、ガスなどエネルギーの高騰が激しくて、まあ皆さんもね、これ実感されてると思うんですけども、具体的にストーンさん、どんな解決方法が現時点では考えられるんでしょうか。そうですね、僕はサラリーマンなんで、まあ給料は会社からもいただいてるわけなんですね。で、やっぱおっしゃったように、物価とか税金とかですね、まあ、上がってるわけなんですよね。で、この前ちょっと給料明細の細かいところ、まじまじとこう、2年分ぐらい見たんですけども、やっぱりこう、保険料とか、あとは所得税とか、そういうのもね、上がってきてるんですよね。まあ、もろもろ上がってるんですよ。だから、残業代なんていうのはもう そのくらい、やった分だけ下がっちゃうみたいな、やった分だけ下がるっていうか、前に比べると、残業したとしても、多くはもらえないっていう状況ではあるんですね。ただそれ7年というか2年ぐらいかけてこうなってるんで気がつかないんですよね。でいろいろ考えると物価は高くなってる、スーパーなんか行ってもちょっとこのね最近はもう感じるぐらい高くなってるんで、それがあって、で給料はどうかっていうと同じぐらい上がってるんだったらまあいいかって感じなんですが、そうではないっていうのが、まあ、また先状態に今あるわけなんですよね。皆さんも多分そうなんじゃないかなと思うんですけど、まあ一部の人はね、そうじゃないよって方も、まあ今はそうなのかもしれないんですけども、まあ割と会社なんかもその募集っていうか人員の募集なんかも頻繁にしてるんで、まあ
景気も悪いとは言っても、まあ、給料も出てるしなと思ったりするんですね。で、僕の周りでもやっぱりあんまり心配してる人もいないような感じではあるんですが、やっぱりね、この先はそんなに甘くないなっていう感じはするんですよね。別に甘かったら甘かったで甘んじちゃえばいいんですけど、まあ、そうじゃない可能性の方がちょっと高いなと思うんで、僕はその、まあ、サラリーマンじゃない方もいらっしゃるかもしれないんですが、今の収入とか、サラリーマンだったら給料もらって、年金だったら年金もらってる、その他にですね、やっぱりこうどっかから持ってこないと、そのプラス分っていうのは作れないと思うんで、やっぱりね、この、まあ、アルバイトでもいいですし、まあ、副業なんかね、こう転売とか分かりませんけど、そういうのがあるんであれば、そっちへやって、ちょっと他、今の現状よりプラスアルファ分をまずは持ってくるっていう、この意識があった方がいいのかなと。まあ、別にコンビニのアルバイトが悪いって言ってるわけじゃないんですけど、まあ、それで長くずっと続けるというよりも、まずはちょっと他から少しね、こうお金をこうもらえる、そのなんてメンタルっていうか、そういう考えをがあった方がいいのかな。もうここ一本ってやっちゃうと、突然なんかあった時にもう自分じゃどうしようもできないですからね。なので、まあ、解決策っていうのはこれ、まあ、ないんですけど、やっぱりどっかで稼いでくるしかないっていうのが、まあ、結論になるんですけどね。はい、まあ、そのとこかなと思うんですね。だから目先はそうですね、サラリーマンなんかの場合は副業を今やっていいよって会社もね言ってるとこ多いと思うんで、まあ、それでやってった方がいいんじゃないかなっていうふうには思いますね。はい、以上ですかね。はい、はい、確かね、サラリーマンっていう制度が、まあ、日本に導入されて最初の頃はね、家の一家の主、お父さんが一人で働いていたんですけども、そのうちに共働きっていう概念も出てきて、主婦の方がですね、もう私も自分の仕事持ちたいわっていう自己実現のためとか、ちょっと子供も大きくなってきて手も離れたんだけども、余計お金がかかるんで、自分も働かないとねって形で、多分ね、副収入っていう考え方よりも先に、お父さんとお母さんが同時に働くっていう形ができたのかなと思うんですよ。で、そうするとね、私が見て、ちょっとこういうこじつけかもしれませんけども、男女が同時に働くと、せっかく一つのホーム、家があるのに、すれ違いが起きてきたり、家が十分楽しめなかったり、まあ、家事の分担みたいなのが悪いってわけじゃないんですけども、もう、どっちがやるのかわからなかったり、しまいには、ここまで私がやったのに、あなたはなんでやらないのみたいな対立が起きてきたりとかね。あと、緊急時にはやっぱりね、奥さんが仕事を基本的に休むみたいな形になって、結局、共働きって、ものすごい不満の温床になるのかなっていうところが、ちょっとこじつけかもしれないですけど、振り返って思うところがあって、離婚率の増加になってきてるんじゃないかなとか。でも逆にじゃあ、主婦の方がいいのかって言ったら、家のことだけやって、3食昼寝付きに見える、ね、ご主人から見るとね、主婦は楽だなって見えるのと、主婦は主婦で、まあ、いろいろと、ご主人の出張の支度もしないといけない、ご近所付き合いとかもしないといけない、家の管理も、なかなか、慣れないとかね。あと、なんかその自分の仕事がないことで、なんかすごく孤独になるみたいなことがあって、これはこれで熟年離婚みたいなこともね、起きてきたみたいなこともあって、心配事があるわけです。で、実際に、今現状でね、ご主人のお父さんの働きだけじゃ足りないっていう部分があったり、不安な部分は、社会参画も込みで、奥さんがちょびっとでも働いてる例はあると思うんですが、じゃあここにもう一本収入の柱を立てようと思ったらどうするんだって言ったら、やっぱり次はね、またお父さんの出番なのかなと。お父さんが家族の時間を壊さない程度に、そして持ち込まない程度に、どこかで副収入を上げていきたいなってところに、まあ積み立てNISAみたいなのが来たりとかね、ちょっと少額の投資が始まってみたりとか、まあそういったものがだんだん見えてきたかなっていうところと、まあ投資の勉強も小学校からしていこうよみたいな感じで流れが変わってきたりとかして、いずれにしても私たち40代、50代っていうのは、そういうことを前提に社会に出てないんで結構戸惑ってるんですよね。投資なんて言葉は本当別世界のものだと思ったんですけども、考えてみたら、サラリーマンするっていうのは、これは大きな投資じゃないかなって考え方もありますし、女性は女性で誰と一緒に結婚するかっていうのも大きな投資なんですよね。もうなんか参考だ、産経だと思ってみたらね、全然こう状況が変わったっていうことが暮らしながら見えてくるところもありますし、時代が変わってね、なんかこう、最近は精神疾患、うつ病とかも増えてきて、バリバリ働いていたお父さんが出世競争に負けた瞬間にもう引きこもって会社を辞めても働く意欲なくなっちゃったってことでね、家のローンどうするんだみたいな。
あとは自然災害に遭っちゃって、もうニッチもサッチもいかなくって、それで、なんか順調だったはずの暮らしがダメになっちゃったとかね、本当にリスクって数えあればキリがないんですけども、それを全部ヘッジする、つまりは、回避しながら、何か自分の副収入を持とうと思ったら、トータルで考えてやっぱり投資っていうのは外せないかなと思うんですよ。まあ、例えば、ストーンさんは株をやってる。私は FX をやってるんですけども、大地震が来ても相場は動いてますから、利益を上げることはできるんですよね。不思議なことに。でも、労働ともなると、職場がなければいけないっていうことになりますから、もしかしたら多くの方は、自然災害が起きた時に、1週間なり1ヶ月なり、全く仕事がないっていう状態に陥るかもしれないですよね。まあですんでね、私たちはね、本当にこう、収入源を今の時代に合わせて、なんとかね、投資にその可能性を見出していくっていうふうになると思うんですよ。まあそれが、ひいて言えば、私たちがどうしようもない物価高騰対策にものすごくこう、力になってくれるんじゃないかなと。これを機会にやっぱり投資のことを考えていく。まあ、投資を考えるためのこれ、ズーム対談なんでね、結局そこに持ってくるのは持ってくるんですけども、まあ投資に興味がないでもないと思いますんで、皆さんね。ぜひね、まだ取り組んでない方は、今一歩、投資のことをしっかりと考えていただいて、その投資っていうのは、主には、まあ、株とか FX になってくると思います。特に今日、ストーンさんがサラリーマンをやりながらってことなんで、株を進めてくださってます。まあ、昔はね、不動産っていうのが投資の、なんか、王様だったんですけども、ぶっちゃけ、不動産なんて誰も手が出せないですからね。もう単価がでかすぎて、リスクがでかすぎてやってらんないんで、やっぱり少額からできる株っていうことになるのかなと思いますけども、あとはね、株をどのぐらいの単位で買えるかってことも、後でちょっとずつ聞いていけると思います。で、ストーンさんはね、物価高騰問題に対してどんな方法で今対処してるのかってこと、これちょっと聞いてみたいんですけども、いかがでしょうか？そうですね。僕の場合はもう先ほどお話しした通り、株のトレードやってるんで、まあそっちの方でですね、まあちょっと冷蔵庫壊れたな、みたいな、買えようかなっていう時は、ちょっとその、じゃあ冷蔵庫分ってこともないんですけど、ちょっとこの玉って言ってその掛け金をちょっと増やしてみたりとか、あとはその株の場合は銘柄がいっぱいあるんで、ちょっと大変なんですけど、銘柄をこういっぱい見てですね、その時期だけはちょっと多めに見て、いいやつを多く抽出できるようにですね、やるような感じにしてますね。ただ銘柄を増やしていくと、やっぱりこう集中力もなくなっちゃうんで、失敗することも多いんで、ちょっとその辺は注意しないといけないんですが、まあ、その辺のこの、なんか欲しいなっていう時はちょっと大きいね、儲けようっていうこの目で探してですね、行くという感じですね。だからやっぱり僕の場合はですね、物価高っていう、今ちょっと物価が上がってきて給料はまあ動かないんですけれども、その分のカバーっていうのがそのトレードの方で、まあ、できてるような感じなんでね、なんかこう急に増やすとかってそういうことはしてないんですけど、まあ、緩やかにこう増えたり減ったりっていうのはあるんですけどね、こうやっていく感じですね。だからトレードっていうのはその時間があんまりかからないんで、すごくいい面があるなっていう、そういうところはいいなと思いますね。で、先ほどちょっと最初サラリーマンは、まあ他からちょっとね、アルバイトでもいいんでっていうのは、やっぱりそういう感覚が必要なんですね。これだけ儲けるのに、こんなに時間かけてこれだけなのかって思っちゃうと、株でもですね、その感覚でいくとあまりうまくいかないんですね。投資とその普通の仕事って言ったらですけど、時間を切り売りする仕事っていうのは、同じようで違うとこもあるし、同じような考えでいいとこもあるんで、ちょっとその辺の感覚をですね、ちょっとうまく言えないんですけども、まあ、アルバイトをしてみて、このくらい稼いだぞと。で、株はいきなりね、それで稼ぐって難しいんですけども、ただ、時間はかかるんですけど、やれば、そういうふうになりますんで、そのレバレッジっていうかこう、ね、こうカーブがこうギュンとこう上がってきたりするんで、僕の場合はそうですね、ちょっと話がよく分かんなくなってきましたが、物価高騰に対するその構えっていうのは、まあ、トレードの方で十分こうヘッジができてるかなっていう感じはありますね。だからもう他のアルバイトとかっていうのも全く考えてないんで、まあ、これでいきたいなというふうに思ってますね。はい、はい、まあ、ありがとうございます。まあサラリーマンを基本的にされてるってことなんで、やっぱり株といってもね、そこに、投資できる金額っていうのはおのずと決まってきて、じゃあ1ヶ月数百万いくかって言ったらとてもそんなことにはならないです。でも逆に言うと、数百万投じないといけないぐらい副収入が必要かって言ったらそうでもないと思うんですよね。ですので結局、そのサラリーマンさんならサラリーマンさんの立場に合わせた副収入は余剰資金の間で得やすくなってるのかなと思うんですよ。
逆に、今度ね、サラリーマンでありながら、投資の金額をすっごく絞らないといけないぐらい、急激としていたら、これは投資に向かないってことになりますので、それこそ10円単位でしか投資できませんよっていう方は、もうちょっとなんかね、別の、例えば、本当に2、3時間毎日アルバイト行った方が良かったかもしれませんので、そこの辺はね、自分が株に入れるかどうか、どういうふうな、水頭状態なのか、要するに収入と支出の状態なのかってことも、ストーンさんに相談すると、あ、これだったら投資いけますよ、みたいな感じで見てくれると思うんで。いきなり理想的にはならないと思いますけども、とりあえず入り口に立つためには、まあ、例えば、毎月毎月1万2万が自由になるんだったらできるんじゃないかなっていう、こういうふうな具体的なアドバイスも受けれると思いますんで、株ってのはそういう意味で言うとね、すごく入りやすいところがあるかなっていうのは私は思いますね。まあ、FX も同じなんですけども、じゃあ何百万ないとできないのかってそんなことなくて、最初に欲しいのは毎月の1万2万の副収入ですよねってことになったら、じゃあ手元の1万2万でそれ作りましょうって話になるんで、あ、1万2万だったらあるよね。で、1万2万がなくなっても生活は壊れないよねって方はどうぞいらっしゃいってことになるんですよね。で、そういう意味で言うと株もいろんな銘柄ありますんで、じゃあ、トヨタ株をしか買うもんがない方はそんなことなくて、別に生姜の株だってありますしね。そういうのでも、先にやってくださってるストーンさんがおすすめの株とか予算に合わせた株っていうのは選んでくれるんじゃないかなと思いますので、そういう相談を受けてもらってもいいもんなんですか？あ、もちろん、そうですね。まあ、いきなりですね、その株でじゃあ儲けようっていう感じで、始めると、大体こう、息切れしちゃうんで、やっぱりこう、その準備段階ってあると思うんでね、その準備段階も、しっかり用意してますんで、お話しいただければですね、いいんじゃないかなと思います。僕もそういう経験してますんでね、そこから入ってますから、はい。どうぞ、そうぜなんひ。ですよね。大事なのはね、株やトレードを始めて、今日勝つか明日負けるかって話じゃなくて、今日はどのぐらい株に対して、そして投資に対して自分の情報が進化したか判断力が上がったかってことなんですよね。で、上がればもう下がらないんで、じゃあ判断力や投資に関する感覚、思考が培われてきたら、じゃあ負ける可能性が高まるかって言ったら基本的に勝つ可能性が高まるだけなんで、勉強すればするほど負けやすくなるってことはありませんのでね。それこそ闇雲な情報に本当に飛びついていったら、負けるリスクの高いものを飛びついてしまう可能性がありますけども、その辺は利益を上げてらっしゃるストーンさん、もうね、7年もやってらっしゃいますから、やっぱこう、自分の理解度に合わせた情報とかも伝えてくれると思いますので、非常に学びやすいのかなと思いますね。それでね、まさに今、情報って言いましたけども、次に考えないといけないのが、情報のリスクってことなんですよ。で、今お話しさせていただいたように、副業にしてもね、リスクの高い副業ってあるわけですよね。やったら体が壊れちゃって長持ちしませんよ。例えば体力がない人が、引っ越し屋のバイトがあるよって言ってね、割が良くても短期間で体を壊したら本業にも影響が出ちゃうわけですよね。あとは、報酬がすごく良くても、なんか時間をすごく使っちゃうようなんですね。そうなると家族と過ごす時間がなくなって、今度は離婚のリスクが高まるかもしれないんですよね。ですので、そういうことを考えていくと、副業だってね、千差万別、一人一人違うものを選んでいくってことになりますので、副業にしても、トレードで稼ぐにしても、正しい情報とかポジションを見分けていかないと、本当失敗しちゃいますんでね。でも、この大量の情報が飛び交う中で、捉え方によっては間違った方向に誘導されちゃうこともあるわけですよ。最近でしたらね、予防注射打ったらいいのか悪いのかってもう諸説紛々だったりとかね。じゃあ、スシローは大丈夫なのか大丈夫じゃないのかみたいなこともあるかもしれませんね。で、重大な情報が話題のニュースなので、隠されているってことも、まあ、勘ぐっていけばあるのかもしれません。まあ、ストーンさんはこのね、情報がこう飛び交う中、どういうふうに暮らしてるのかちょっと聞いてみたかったんですけども、いかがでしょうか？最近のニュースなどを参照にして。そうですね。なんかやっぱりこう、勘ぐっちゃうっていう、こう、行動もね、結構あるんですけどね。やっぱりこう、癖がついてるっていうか、やっぱりこの情報をこういうふうに言ってるけど、それはどうしてそういうふうに言ってるのかなっていうふうに、こう、まずそう見ちゃうんですよね。あんまり良くない、良くないっていうか、疑ってるみたいな感じになっちゃうんですけども。でも、テレビとか、まあ、ラジオとかね、そういうのは誰かがお金を出して、こう、発信してるわけなんで、それはやっぱりそういうふうに見た方、そういう見方の方が正解なのかなというふうに思っております。で、この前、先週でしたかね、なんか僕も動画出したんですけども、ホリエモンがスシローでね、先ほど先生おっしゃってましたけど、ちょっとね、やんちゃなやつに行かせて、荒らしてきて、で、空売り入れるぞみたいなことを言ってた。まあ、ホリエモンが別に空売り入れてるとかね、やれとか言ってたわけじゃない。そんなこともあるかもねとは言ってたんですけども、まあ、今日チャート見たら、
下がるはずのチャートっていうか、下がるはずのね、価格がもうドーンともう300円近く上がってたんで、まあ、あそこでだからそういう情報を知って、よし、ここで空売りを入れてみようって入れちゃった人は、もう大損してるわけなんですよね。もうあれだけやっちゃうと退場かなみたいな感じもするんですけど、やっぱり、表面的な話を額面上こう全部受け取っちゃうんじゃなくて、やっぱり自分で噛み砕いてみて、これってなんでそういうふうに言ってんだろうなっていうふうに、まずは考えてみるんですね。まあ、その後やっぱりやってみるっていうのがいいかもしれないですね。やってみるとお金をかけてやるとかじゃなくて、株ってどういう構造なのかなとか、その辺をやっぱじっくりこう、落ち着いてやってみて、自分で考えると、そういう情報に踊らされないのかなっていうところですね。だからね、先ほどのここの風邪というか、病気というか、そういうのも、やっぱりちょっと立ち止まって、みんながわーっと行っちゃってるところで乗っかっちゃうと、株ってそうなんですよね。まあ、FX もそうだと思うんですけど、みんなが買ってると、やっぱりぐーっと上がってくるんで、そこで上がったのを見て、じゃあ、プロはどうやって見てるかって、じゃあ、いつ売ろうかなっていうふうに思ってるわけですよね。だから、やっぱりそう、みんなに買ってもらう報道がまあ出るんですよね。株いいよ、米国株いいですよって言った時は、もうやっぱり下がるんだなっていうふうに思っちゃうんですよね。PayPay 証券じゃなくて、ペイペイありましたよね、投資が。何でしたっけ？ペイペイの、投資ありましたよね。ありますね。あれもやっぱり、ね、僕ね、2年ぐらい前に、速稼塾の塾生さんからなんか質問があったんですよね。どなたか忘れちゃったんですけども、どうでしょうかって言うんですけど、まあ、その1年ぐらい前に結構、米国株がいいよっていう、こう、アナウンスがいっぱい出てたんですよね。本なんかも出てたりして。ちょっと怪しいなと思ってたら、やっぱその年末にやっぱりガクンと下がって今の状況なんですよね。だから、情報っていうのは、誰かがやっぱり、誰かがこう、何か動かそうとしてるっていうふうに見た方が、割といいのかなと思うんですね。まあ、仲のいい人はね、会話の中ではそういうふうにやっちゃうとなんかあまり良くなくなっちゃうんですけども、やっぱりそういうテレビとかでやってる情報っていうのはそうなのかなっていうところですね。なので、こう、情報のより分けって難しいんですけども、そうですね、例えばさっきの NISA なんかも、NISA も悪くはないと思うんですけど、結構いろいろ考えるとですね、まあ、今、日銀が買ってる株がありますよね、日銀が今までこう支えてきた株があるんですけども、それをですね、今、それがね、どのくらいだっけな、50兆円以上あるんですよね、50兆円以上あるらしいんですよ。で、それを売却するには、1日に30億ずつ株を売却しててもですね、71年かかるっていうんですね。だから、そういうの聞くとっていうか、まあ、そういう情報があると、やっぱりこう今、高校でも投資教育をやっていこうとかですね、国を挙げてこう投資でって言ってるじゃないですか。それって、あれですか、みんなこう NISA とかそう優しい方にこう流して、今持ってる株をじゃあどうやって売るかって言ったら、国民にやっぱり買ってもらうと。大口はそんな絶対買わないんで、もう先が分かってるってことになると思うんで、そういう仕組みを今作ってるのかなとかですね、これは全然分かんないですけど、まあ、そういうふうに世の中見えてくると、割と楽しく生きられるなと 疑ってばっかりなんですけど、でも調べてみると、割とあながちそうでもないなとかね、いろいろあるんですね。で、それがね、難しいかっていうと、そうでもなくて、やっぱ全体をこう見ていくと、なんとなくこう、こうね、合わないところが出てくるんで、やっぱりそういう話なのかなとかね、いろいろそんな感じで見てます。だから、ちょっとね、まとまんなくなりましたけども、情報っていうのはやっぱりこういろんな角度で見ていってですね、偏っちゃうと、あ、これがいいよって言ったら、それ飛びつけってやっちゃうと、それが一番良くないのかな。これ株トレードにもね、先生もそう思われると思うんですけど、トレードでも同じで、やっぱりこうね、これ上がるよ、この株とか言って買っちゃうと、やっぱりそれは良くないなと。やっぱ自分で考えて、人がまあそう言ってる、あ、そうなんだなって思っていてもですね、やっぱり自分で考えていくと。まあそれ合ってれば合ってたら乗っかればいいんですけどね。はい。まあそんな感じでですね、全体的なこのいろんな情報をまあまず見てみてですね、自分でこう噛み砕いてみるっていうのが一番いいんじゃないかなと。安易にこのなんかうまい話じゃないですけど、乗っかっちゃうと、やっぱり騙される確率が高まるのかなってことでしょうかね。はい。そんな感じでございます。はい。まあ、ありがとうございます。まあ、株価についてはね、やっぱ売れるものが基本的には値段が上がるってことを考えると、単価かける取引点数ってことで、その売り上げっていうのは指すと思うんでね。じゃあ単価が上がったんだけども、
消費量が変わんないよみたいなものは、これは単純に言って株価が上がるんじゃないかなっていうふうに私は考えるんですよ。で、考えたところで、それで固定するんじゃなくて、別の要因はないかなっていうふうに掘り込んでいくと、最初に考えた発想が強化されていくのか、それとも違うよっていう方向にこう、向いていくのかっていうことになるんですけども、例えばね、今日は二つ例を出したいんですけども、一つはですよ、電気代なんですよ。電気代って高くなるかどうしようが人は使うしかないんで、基本的には単価があっても取引単価って変わんないんですよね、取引点数って。だから売上だけ上がるみたいなことを考えると、電気関連の株ってこれから値上がりするんじゃない？株儲かるんじゃないのっていうふうに単純に考えるんで、そっから本当にどうだろうかっていうふうに、2手3手先を考える作業がこれがだから投資の醍醐味なんですよね。第一情報だけで、あ、確かに久保さん、電気代って絶対みんな使うから、単価が上がったところで、電気止めてエアコンつけない人っていませんよね。だったら、東電の株でも買っときましょうかになるんだけども、でもそこだけで判断しちゃダメっていうことなんですよね。別の方も見ないと。っていうことなんですよ。確かに、新電力会社って今ね、どの会社も、従来の電気会社に価格がかなわなくなっちゃったんで、どんどん、こう、サービス提供をやめてるんですよ。でももしかして、もしかしてですよ。このエネルギー問題が、くるっと逆回転する情報がすでに仕込まれていたとしたらね、これ、大手電力会社に買った株っていうのは、今度はリスクに変わる可能性があるんで、やっぱり隠れた情報をどんだけ探っていくか、その中には都市伝説もあったりするわけなんですよね。で、二つ目の例のスシローの件ですけども、あれは本当に誰かが仕込んでいたんだなかろうかっていうのは、まさに投資家の考えです。通常は、うわ、気持ち悪い、スシロー行くのやめた、終わりなんです。でも、待てよ、これ誰かが仕込んでいて、儲けてんじゃねえのか、この株価のだだ下がりね。で、次の瞬間戻ってるわけです。じゃあ、そこでまたね、何、空売りで儲けたやつをさらに、倍で、買いで仕込んだやつがいて、そっからは、おい、スシローもっと応援しようぜみたいな流れをね、まださらに仕込んでるかもしれないみたいなことを考えると、陰謀論じゃなくて、これができるようになったら本当にすごい投資家だな、もしくは、まあ、インチキな仕掛け師だなと思うんですよ。さすがに、そこまでして、多くの人に迷惑をかけて、儲けたいって人いんのっているんですよね。だって悪い考えしたら、ワールドトレードセンターの、ビンラディンの犯行とされてるあの事故だって、自作自演っていう話まで出てくるわけですよ。ですね。じゃあ、ペンタゴンに飛行機突っ込んだんですかとかね、当時言われてましたけども、あれも未だによくわかんない感じですよね。だからまあ、投資をやると、なんか、金融業界を操ってる人がいるんじゃなかろうか、みたいなね。そういった話とはもう切っても切れないし、実際たまに出てくるんで、なんかゾッとしますけどね。そんなことない。実際あるんですよね、本当にね。本当にある話もあったりするんで、だから、あながちっていうことがね、あるんでね。そうなんですよ。だから大きな流れっていうのはファンダメンタルって言って、そういう人たちがいるかもしれないっていう投資家の心理によっても動いてるんです。本当にあるかどうかは分からないまでも、本当にあると信じて買ったり売ったりしてる人がいるのは確かなんで、だから本当にいるのかなって思っちゃうんですよ。はい。それでですね、情報については本当にどこまでもキリがないんですけども、第一情報で飛びつくんじゃなくて、どこまで別の角度で考えていけるかっていうのが投資家の力量になってきますんで、まさにね、様々な情報にこう、アプローチしていくってことになります。じゃあどういった情報にどの順番でアプローチすればいいのかってことも、まあストーンさんとかね、私もそうですけども、独自の解釈があるわけなんです。だからそこに乗っかっていくと、その通りにやればいいっていう話じゃないんだけども、あ、そこまで考えてやるもんなんだってことが分かれば、もうこれはね、一歩二歩前進なんですよね。はい、それでですね、情報のリスクっていうのは様々あって、解釈が難しい。難しいけれども、解釈を乗り越えてきてるのが投資家7年目の我々みたいな立場なんだよってことなんで、まあ皆さんには参考になるお話をどんどんできるかと思うんですよ。ですんで、雑談程度でも、実はその中に、独自の考え方がね、投資家の目線が入ってるんで、あ、なるほど。その話からそういうふうに考えていくんだってことの積み重ねがまさにトレードに生きてきますんで。まあだからね、投資家の話って結構面白かったりするんですよね。何気ないことで。はい、それでね、長く投資をやってると当然、長く生きていくことも、やっぱ私たちは考えちゃうんですよね。さっきも言いましたけども、私今50になるわけですけども、自分の子供が3歳なんで、この自分の我が息子が30代になった時に俺はいないかもなってことを考えちゃうんですよね。まあでも人生100年時代って言われてるように、100年ぐらい行くかもしれないなって希望を持ってるんですよ。ところがですよ、80まで生きるつもりで資産を計上してきたのに、100歳まで生きちゃったら、じゃあ20年間の金は用意してないよって話になるんですよ。これが長生きリスクなんですよね。で、この人生100年時代と言われている長生きリスクを幸せにどう乗り切れるか。
特に定年後ですよね。多くの方は65とか70で定年を考えていらっしゃると思いますし、早期リタイアする方でも、だいたい早くてもね、50代とか60前後でリタイアして、あとは自分の第二の人生、消費者としての暮らしが送れるのは本当にいいんですけど、なかなかそうはいかないです。60過ぎても資金を作りながら、やっぱり残りの人生を考えていかないときに、定年後の資金をどうするかって問題は絶対に必要になってきますけども、ストーンさんはこの辺どのようにお考えなんでしょうか。そうですね。今はですね、現役なんで、まあ、先々ってね、近い将来、その心配はないとは思うんですけれども、やっぱりね、まあ、その先を考えられるっていうことができなかったんですね。だからもう、毎日毎日忙しくて、まあ、日々のことで精一杯だったんで、その、じゃあ、100歳まで生きたらどうするって言われても、そんなに生きるわけないじゃんっていうか、ね、答えがすぐ出るような感じだったんですね。ただ今、うちの親なんか見ても、まだ2人ともいますし、もう80代、70代後半とかなんで、で、まだ元気なんですよね。だから、もう100歳くらい行くんじゃないかなってね。まあ、行っちゃダメだってことじゃないんですけど、ただ、やっぱり不安だと思うんですよね。当事者にしても、どこまで行くのか。で、僕なんかまだそこまでのリアリティが最近で出てきたんですけども、やっぱり、まだ日本人も経験がないじゃないですか。ほとんどの人が100歳まで生きるっていう経験がなくて、で、ライフスタイルも定年後、だいたい10年とか15年でみんな亡くなっていくわけですよね。男なんか特にそうですけど、だから年金もそういう設計になっているわけですよね。うん、だけど、それをぶち抜いてどんどん生きていっちゃったら、その人はどうやって暮らしていくんだろうかっていうことが、なんか最近ちょっとね、そういうことを考え出してですね、いるんですよね。だから、どうしましょうって考えてもですね、体も50歳からまた0歳に戻るわけじゃないんで、体もどんどん衰えていくわけだし、さっきのアルバイトなんていうのもできなくなってくるわけですね。そうなるとやっぱりその投資っていうのを今のうちからですね、さっきもちょっとお話ししたんですけど、今日の今日から始めてすぐにじゃあ1万2万儲けることができるかって、それはできないんですよね。なので今はですね、まあ資金がなくともですね、やっぱその勉強はみんなしないといけないと思うんですよね。株をやるとかやらないとかじゃなくて、そういう、まあ、トレードでもいいし、他の投資でもいいんですけども、投資っていうのはやっぱり絶対勉強していかなきゃいけないところなのかなと思ってるんですよね。で、今国が進めてるその投資っていうのはまた僕は違うその目線があってなんかやってるんじゃないかなと思うんで、まあ、そういうのは別として、やっぱり自分の人生をこう豊かにするっていうか、ちゃんとこう生きていけられる、自分一人で生きていける、最悪ですね、で、できるようにするにはやっぱり投資が一番今のところ考えられる、僕らができるのはですね、いいのかなと思ってるんですよね。で、そんな中で、まあ、いろんな投資はあるんですけども、どれでもいいと思うんですけど、で、僕は、サラリーマンをやってるんで、デイトレードじゃなくて、スイングトレードっていうですね、まあ、週単位ぐらいの感覚でやってるんで、日中ですね、仕事僕してますんで、仕事中にこう、スマホでやるとかって、そうやっちゃうと両方ダメになっちゃうんで、家に帰ってですね、パソコン開けて、明日どうしようかなとかね、来週はこの戦略で行こうとかっていうね、家帰ってちょっと自分でこう戦略会議をやってですね、で、やるってことなんで、割とその時間的な余裕もあったりするんですね。で、1日2日ぐらいやると、やっぱ値幅もそれだけ出るんで、まあ、楽に稼げるとは言いませんけども、やることをちゃんとやってればですね、あら、すごいなって感じになったりするんですね。だから、僕はサラリーマンとか昼間日中お仕事されてる方なんかはそのスイングトレードっていうのがいいのかなっていうのは思ってるんですね。はい。だからその中で僕は今このコミュニティを約1年、もう先月1年だったんですかね、1年続けてるんですけど、まあ、こういうコミュニティでですね、長くこれからお付き合いいただいて、まあ本当に仲間という形でね、やっていければ、まあ、トレードの話ってなかなか会社でもできないですし、株をやってるっていう人がいらっしゃるとは思うんですけど、なかなかそういう話がね、できないんで、分かってもいただけないんで、家族も分からないみたいな感じなんで、結構孤独ではあるんですよね。だからやっぱりコミュニティを作って、その練習方法だとか、そういったものをですね、切磋琢磨してですね、やっていければいいんじゃないかなと。まあ、長いですから、本当に10年、20年っていう単位で、これはできると思うんですよね。コンビニのバイトは10年、20年できるかもしれないんですけど、結構自分の自由にはならないと思うんで、こういう最初にやっぱりしっかり勉強して、練習をずっと続けていくといいんじゃないかなっていうふうに思ってるんですね。だから
やっぱりですね、そういうリスクって、まあ、長生きしちゃうリスクっていう、長生きしちゃうんであれば、それなりのやっぱりこう、自分で年取ってもできるものですね、これが必要かなと思いますね。まあ、車椅子乗っててもできますし、まあ、ボケちゃうとちょっとできないですけどね、体が、ね、弱く、体力がなくなってもできるっていうのは、まあいいのかな。で、このトレードの場合は、パソコン自体、このノートパソコンで、こういうのでね、簡単なこういうノートパソコンでできちゃうんで、別に金額が、貼る金額が多くなったから2台にしなきゃいけないとか、そういうことはないんで、設備投資ももうほぼいらない感じなんですね。で、今、チャートなんかも無料のものが結構あったりするんで、まあ、そういうのも利用しながらですね、やっていければなと思いますね。はい。まあ、そんな感じでですね、まあ、長く生きるであれば、それなりのやっぱり自分にこう技をっていうかね、技術をつけておく必要があるのかなっていうところですね。まあ、そんなことを考えております。はい。ありがとうございます。長生きをするようになってくると、当然、アルバイト採用通知が来てもね、出勤して、そこで数時間働くってことを、数ヶ月、数年やっていくのは、さすがに70、80では応えるんですよね。で、人生の最後の方っていうのは、どっちかっていうと、仕事も素晴らしいんですけども、残り少ない時間を共に過ごす人っていうのいると思うんで、そっちを大事にするべきかなと思うんですよ。まあもちろん考え方様々あって、仕事で人生を全うしていきたいっていう人もいると思いますけども、肝心なのは選択肢がありますかってことですよね。仕事で豊かな人生を送っていくっていう方法もありますけども、仕事はそんなにせずに、だから自由な時間をね、大切な人と過ごすために残りの余生を過ごしたいっていうところもあるときに、いや、仕事しないと生活成り立ちませんよってことになると、共に過ごす時間も限界が来ちゃうんで、やっぱりトレードっていうのをどうしてもね、身につけておいて、70代でも80代でもできるように。そう考えたら今ね、50前後の方とか50代の方、今からトレードを始めて、還暦までにトレードがもう勝てるようになったらどうですかってことを考えたら、ものすごい楽ですよ。60からずっとトレードで自分の収入は市場からどんどん取っていけるみたいなね。それも莫大じゃないんですよ。もう月に10万とか20万でいいわけですよ。そしたら年金と合わせて十分な暮らしができますんで、そういうことを考えていくと、今、ゆっくりやるつもりで投資の世界に入っていくと、例えば早ければね、1年後とか3年後とかには、もう投資が自分の収入源になるということなんですよ。あとは別途する金額を変えていけばいいだけなんで、資産のコントロールってめちゃくちゃやりやすくなるんですよ。で、そういったこともあるんで、私はね、トレードをね、やっぱりやらなくちゃいけない時代に来たと思います。やった方がいいよじゃなくて、これ必須なんですよ。100歳まで生きようと思ったりとか、長生きリスクを感じたりとか、もっと言ったらね、孫に、ひ孫に、お年玉を十分あげれるいいおじいちゃん、おばあちゃんになろうと思ったら、投資で稼いでいかないと。だから、ぜひね、投資のことを今日はずっと考えていく1時間になったわけなんですけども、今日ね、今日お話を聞いていただいた方にも、もう一歩、もう二歩、すでに投資をやられている方は、じゃあ、順調に利益を上げ続けることができる。コンスタントに毎月の収入源にちゃんとなるみたいな、そんな投資の世界にね、入っていただきたいかなと思います。まあそういう時にね、そのストーンさんに今日来てもらったんで、その株スクール、今どんな順、何、どんな手順でされてるのかなっていうことと、で、最近どんなイベントがあるのかってことを聞いてみたいんですけども、なんか今度日曜日ぐらいに新しいイベントがあるみたいなんですけど、あ、そそうので辺すご案ね。内いただけます？あ、わかりました。今度の日曜日、12日ですね。12日に、まあ、これ無料でちょっとやろうかなと思ってるんですが、まあ、株でですね、さっき今、株で勝っていくっていう話をしたんですけども、株で勝っていくにはですね、まあ、やんなきゃいけないことがあるんですね。まあ、そんなに多くはないんですけども、まあ、そのうちのですね、これは絶対、やんないと、もう勝つことできませんっていうことを、12日出ていただくと、その後はもう自分でできるようになりますんで、まあ、その後続けるかどうかも個々の判断になるんですけれども、株で勝っていくにはこれは絶対にやらないといけないっていうことをですね、一つだけもうお持ち帰りいただいて、やっていくと。まあ、12日はそのちょっと、やり方とかですね、そういったものを、ご披露してですね、まあ、ツールなんかも今無料であるんで、そういったもののご紹介とかですね、それを利用して、こういうことができますよっていうことをですね、長く続けるにはこういうことが必要ですよということをちょっとお話ししたいなと思っております。はい。まあ、それが12日ですね。12日のまあ1時からやろうかなというふうに計画してます。はい。で、僕の今の、スクールの方はですね、まあ、そういった形で、
講義動画なんかをお送りして、それを見ていただいて、まあ、ご質問とかですね、いただいて、僕の方で動画でお返しするというようなスタイルですね。で、あとはですね、ご希望であれば、まあ、問題的なものですね、この後どうなるんでしょうかみたいなチャートを見ていただいて、この後どうでしょうかっていうことをやっていただいて、出していただいて、僕の方で見させていただいて、また動画でそれも返すっていうことを、まあ、やってますんで、まあ、結構練習にはなると思うんですよね。で、一人でそれ僕はずっとやってたんですけど、結構大変なんですよね。一人で続かなかったり、今日はやめようとかね、思っちゃうんですけど、だからお互いにこうやり合いがあるんで、そういうことがないようにですね、続けていけるんじゃないかなということが、まあいいのかなと。で、もっともっと人が集まってくればですね、今週はちょっとこんな感じでやってみたんだけど失敗したとか、今週はこれで取ることができたっていう、このね、ちょっと発表する場もありますので、うん、そういったこともやると、かなりやっぱりこう、まあ、やるのは一人なんですけども、そういう仲間がいるんでね、いろんな情報も入ってくるし、楽しいんじゃないかなというふうに思っておりますので、まあ、ちょっとどんどんもっと増やしていきたいな。まあ、増やすといってもですね、まあ、10人ぐらいが限界かなと思ってですね、その流れでいくと。なので、まあ、本当にこう、まあね、長くやっていただければいいんですけども、ちょっと顔を出していただいてですね、あ、これはいいなと思えば入っていただければいいし、ちょっとこれ違うなと思えば、まあね、他でもいいんじゃないかなという思いますんで、まあ、12日、まずはですね、お気軽に、いらしてくださいということですね。はい。そうですね。はい、12日13時から、なんとね、鉄板エントリーポイントの見つけ方っていうね、なんとも刺激的なタイトルで。そうですね。それもありますね。それじゃないのをやろうかなと思ってます。あ、そうなんですか。そうなんです。そうなんです。それはその次にやろうかなと思ってます、ね、実はそれ、ね、うん、やっぱりちょっと高度になってくるんで、うん、その前段階で、やっぱり、やらなきゃいけないことがあるんで、そっちの方をまず。で、もしそれがってことであれば、それはまた、ご希望であればやりますんで、どんどんおっしゃっていただければね。まあ、そんな、そういうとこは分かってるよと。違うことを教えてってことであれば、個々にできますんで、お気軽にご連絡くださいってことです、はい。はい。ということでございますんでね、当面、株で月収を、まあ、3万とか5万とか増やしたいなって方はね、まずはストーンさんの、この、日曜日のスクールにちょっと顔を出していただいて体験していただくといいのかなと思います。もちろん、月に3万5万で終わりってことじゃなくて、そこから次の段階がありますので、ね、まずはコンスタントに万単位の副収入を得ることを目指していきましょう。その後は十数万とかね、本業にするっていうふうな道が開かれてると思いますけども、いやでもね、ストーンさん、サラリーマンしながら株で副収入を上げてる。なんでって、サラリーマンでね、楽しいことが結構あるんで、そりゃ割り切ってやめらんないよってところがあると思うんです。この辺もね、なかなか面白い話がストーンさんとだったらできると思いますので、お勤めしながら副収入を狙ってる方はね、そういう意味でもね、なんかちょっと変わった同僚みたいな、そんなね、赤ちょうちんで、飲みながら話すみたいな感覚も、ストーンさんの持ち味かと思います。あ、で、今日ね、ちょっと最後にね、ストーンさんに、株に出会って、あ、これ良かったなとかね、あ、やっぱ株はこれからもやるぞみたいな、そのモチベーションのなんか源泉みたいなのがあったね、湧き出る泉みたいなのがあったら、ちょっとこう振り返って教えていただければと思うんですけど、なんかありますか、株やってよかったなみたいな。そうですね、やっぱり利益っていうかね、お金になってくるんで、まあ、多分家族何やってんだろうなと思ってると思うんですね。ずっと部屋でパソコン見て、なんかよくわかんないこうチャートみたいなのを見てですね、やってるんで、ただそれでやっぱりお金に変わっていくんで、そういう時間、だからね、本当にワンクリックなんですよね、注文するって。だから、よくあるワンクリック100万円とかっていうまあ、それなんですよね。だけど、その裏にはやっぱりそういう時間もあるんで、そこの練習とか勉強する時間っていうのはものすごく長いんですけども、そこをやっぱりこうコミュニティで分かち合うと、苦痛はちょっと減るかなっていう感じはあるんですね。苦痛も減るし、吸収することももう多くなるのかなっていう。な感じですね。だからやっぱりね、いいなと思ったのはお金が増えていくっていうのがやっぱり源泉になるんじゃないかなっていうところですね。まあ正直なところです、ここは。はい、ありがとうございます。ね、最近私すごい面白いね、考え方を編み出したんですよ。というのがね、 FX でも株でも勉強することって多分この本一冊に収まると思うんですよ。このぐらいの厚みの本でね。ああ、そういうことですか。そうですね。でも、例えば、ユーキャンで、行政書士の資格とか狙うとすると、
教材費は多分ね、5万から10万ぐらいの幅であると思うんですけども、教材こんなですよね。こんな。でも、すごいたくさんあって、それこそ大学受験もこんなあるわけですよ。で、3年とか4年とか受験勉強して、通るか通んないかっていう勝負ですよね。で、目標の大学に行けたところで、目標の資格を取ったところで、稼げるかどうかはまた別の話なんですよね。そうですね。違う話。こんな恐ろしいことにね、人生かけてる方が大半なんですよ。確かに。株や FX って、このぐらいの厚み学んだら終わりですからね。じゃあ、どっちなんですかって。で、トレードの技術が身についたら、もう利益出るばっかりなんで、あ、ストーブ欲しいなと思ったら、ちょっと今日トレード一回余計にしようかな。で、スッと買えるチャンスが来るわけですよ。もちろんリスクはかかってきますけども、まあ、このぐらいね、なんか、学ぶ効率ってのをトータルで考えたら、受験してる場合じゃねえぞと。中学生の頃から高校受験、大学受験じゃなくて、トレードのマスターをして、もう仕事に行くなみたいな教育も新しく生まれるのかもしれませんね。はい。まあ、NISA に関してはね、多少私も陰謀も感じてるんですよ。そうですよね。多くの方がね、エントリーした瞬間に全部売り切られちゃってね、宙ぶらりになるんじゃないかな、みたいな。いや、やっぱそう思いますよね、やっぱりね。なんかその合法的にね、税金回収されるみたいな。そうですね。これ国民負担率 100% になりそうです。資産巻き上げられますね、本当にね。はい。まあ、こういったね、面白い話も聞けますんで、なかなか投資をしていないと笑えないネタってのも結構あるんでね、ぜひこの世界に来ていただきたいと思います。まあ、これからも私はね、FX で、で、ストーンさんは株というね、両面でこう、やっていければなと。またこういう機会を設けたいと思いますので、ストーンさんまたね、遅い時間になりますけども、はい、よろしくお願いします。あ、よろしく。あ、最後に問い合わせ先っていうか、そうですね。LINE の公式アカウントがあるんで、これだけちょっと、はい、その欄に出しておきましょうか。ピコッと。これですね。はい。はい。ここに、ここにアクセスしていただいて、これ LINE なんで、何でもいいんでね、なんかプレゼントくれとかでもいいんで、そうすると僕からプレゼントをお送りしますんで、そこでやり取りができますんでね、ぜひご利用ください。はい、ありがとうございます。チャットに貼り付けていただいたんで、これは後ほど私の方から、あ、そっか、 YouTube の動画概要欄につけておきます。すいません、お手数かけます。ありがとうございます、はい、それでは今日も皆さんご参加いただきましてありがとうございました。そして YouTube をご覧の皆さんもここまでご覧いただきましてありがとうございます。投資の世界へいらっしゃいということでね、懐かしい人が出てきましたけども、ストーンさんありがとうございました。お疲れ様です。どうもありがとうございました。またよろしくお願いします。ありがとうございます。失礼します。失礼します。失礼します。はい。